こんばんは、ビンダシです。今回は前回の動画、引き続き、メタリック塗装の下地仕上げを1000番から1200番、1500番、2000番で仕上げました。この動画でメタリック塗装を完成させて、その完成品をベースにして、有名な YouTuber の方の筆塗り仕上げを真似てやっていました。下地が黒でやられる方なので、少し違いますが、どうなるのかお楽しみください。ていましたが、塗装のノリが悪いと言われていました。今回のビンダシのやり方はアクリル塗料でメタリック塗装を下地にして、その上にアクリ純水性塗料を上から塗って、その上からドライ、ブラシとウェットでグラデーションを強めに仕上げています。やはりアクリ純のビンダシ状態がシャバシャバのせいしか手持ちになかったのもあり、仕上がりに変化が出てとても面白い仕上がりになります。作業に集中します。
完成をどうぞ。完成の感想は、塗装の感想6分で3日で完成しました。お盆休みを満喫できているなとニヤニヤしながらゴロゴロしています。次回の動画はファースト系でガンプラを作っていきます。お楽しみに。ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、グッドボタン、ベルマークよろしくお願いします。